こんにちは、黒田和義です。今日もご視聴ありがとうございます。じゃあセント・トーマスのドラムソロの後半4ビートのところからいきたいと思います。前回、ラテンのところからでここからで入れると、でこういうふうに足を裏側に入れるのがこうビバップな感じですね。僕のドラムのワードでやると、まあこれは普通のフレーズで、タン、タドン、トンはこれ Eワード E でしょ、タン、タ、これワード B で、ワード B の A で、裏裏できて、ワード D で受けてると。もう全部基本形なんですよ。ね、これ裏から入った、これ結局その、ワードの B を、というふうにやってることね。なんかマックス・ローチは全体的にオルタネートだと思うんですけど、でというふうにいきます。非常にジャズらしいドラムソロですね。ワン・ツー・スリー・フォーこうね、すごいジャズっぽいで、もうバッチリですね。でこっからタンタンタをっていう風に、いや1回目はっていう風に言ってます。で最後の2小節がこれはマックス・ロチの得意技です。これってシンコペーションですよ。ウッタンタウッタンタウッタータッツッタータッです。もうジャズのフレーズの定番でしょ。そこにアクセントっていうふうにいきます。4コラス目のところね、4コラス目のところはここからも完全にスイングに行くわけじゃないですか。だからその手前ももう完全にスイングのスイングドラムソロですよね。でここでどういうふうにやってるかっていうと、これ多分ね、後から出てくるんですけど、シングルで言ってもいいんだよ。これもしかしたらダブルじゃないかなと思ってます。右右左左、まあ右右左というよりかはこうなんか押さえつけバズロールみたいな、で場所が変わって、でこういう風に聞こえたんで、そしたら多分それまでも多分でやってんじゃないかな、でやってるからね。でここから、マックス・ロチのお得意技のこれに、これ出てきてるでしょ。でこの手前にモチーフがこれだから B のところの頭で、というような歌い方ですね。これ早く続けようとも結構大変ですね。このところはここはフォルテピアノクレッシェンドね。フォルテピアノクレッシェンドのモチーフをまず歌って、でっていうフレーズで受け答え、でまた同じフレーズをこれ勝手に自分のコール&レスポンスよ。ダラララタンナンタントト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 ンタタタンダラララタントントントトントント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 トトント。だからあんまり何もかもこうテクニックをバンバン羅列するんではなくて、なんか一つの歌をやったら勝手に自分でコールしてレスポンスして、コールはしてレスポンスしてみたいなのを作ると、譜面面にするとこんな簡単なのにものすごく音楽的、な感じになりますね。で最後はスイングになったところの B のところと一緒で、ね、タンタンタンが聞こえてくるわけですよ。でこれで E で一回話を終わらせて、でやるとさあロールで頭に向かうよって感じがするから、この B の手前のところでグッて一回止めて、はっやっぱ入るねって思わせといて、ロールで頭にドカシャンってやってあげるという感じですね。もう余すとこなく全てのフレーズが美しいし、全てのフレーズがすごいこう音楽的な感じに
なってると思います。非常にね、だからコピーをするっていうのをすごくこう、こんなね、コピーしなくてこんなすごいフレーズ書けるんだったら、こんなフレーズを叩けるんだったら、もうそれはもう全然いいんですけど、こんなにすごいことできますかっていう話なんですよ。だからこういうこう本当にこの人たち天才なんで、こういう人たちがこう多分いろいろあったこと、まあもちろんピアノも弾けるから、そのフレーズをドラムで叩くとこうだなあだなってやってこうもう先人が努力した結晶をガーって受け継いでさらに発展させるっていうのがやっぱりこう音楽として大事、アドリブっていうのはそんな生やさしいもんじゃないんで、だからみんなアドリブって適当にできるって言うんですけど、適当だったら、適当っていうのはそのルーズじゃなくてプロパー、要は適切なっていう意味なんで、だからそういうこう音楽的にね、こうはめ込んでみてもこうメロディーがいっぱい聞こえてくるじゃないですか。こういうメロディーをドラムに置換するやり方を一番最初に僕は結構やったのはマックス・ローチじゃないかなと思って、ケニー・クラークも多分もちろんそうだと思うんですけど、特にこうメロディアスなフレーズ叩いたのは、マックス・ローチだと思います。だから多分みんなチャーリー・パーカーが大好きだからね、パーカーのフレーズをドラムに置き換えるとこうなるんじゃないかみたいな、これがだから基礎になってます。だからトニー・ウィリアムスもジャック・ディジョネットもポール・モチアも現代的になってくるけど、これをバソラをハイハットにしたり裏拍から始めたりとかしてるだけで、やっぱりすごいこう理にかなってるというか、先人をすごいちゃんとこう尊敬してリスペクトして、彼のフレーズをこうして自分だったらこうするみたいな、そこまで言ってるんですよ。だから俺の個性はとかって言って、なんかすごいいつもなんか同じヒールウィンばっかりやってるとか、もういやそんなのはもう芸術でも何でもないので、そういうそんなものではないですよ。だから、やっぱりピカソだってね、美術館行って模写ばっかりしてるわけですから、要はこう人のフレーズに対してやっぱりリスペクトして、それをこう自分だったらこう書くなとか、全く真似してみて自分だったらこう書くなって崩してみてっていうことをやっぱり何度も繰り返してるわけなんですね。だから、しっかりコピーしてください、この後だから4ビートになって、で、ラテンに戻るのは最後の2回目のところまでずっと4ビートですっていう風に、やっていく。要はそのラテンから4ビートに行くターニングポイントをドラムの真ん中で作るっていうのは、もう僕初めて聞いた時に背筋が寒くなると思いました。こんなに音楽的で、こんなにいろんなことをクリエイティブに考えてるんだっていう、そこまで考えてますかっていう話ですね。というわけで、本日の、内容は以上となります。これドラムソロのやつは、後半の部分も、PDF にしておきましたので、メルマガの方には、ダウンロードできるようにしておきますので、メルマガ登録まだの方はぜひ登録してください。それでは、本日も最後までご視聴ありがとうございました。今日も最後までご視聴ありがとうございました。今日の動画があなたにとって面白いなとかためになったなと思われる方は、いいねボタンを押してください。チャンネル登録の方もよろしくお願いします。私のメールマガジンがありますので、詳細の欄から URL がありますから、そちらで紹介ページの方でぜひメールマガジンのご検討ください。毎日僕からメールが届きます。ジャズドラムのこととか、ジャズの歴史のこととか、心理学のことについて毎日動画とその解説をお送りしますので、よろしくお願いします。3大特典もついておりますので、ぜひご検討ください。それでは今日は最後までご視聴ありがとうございました。黒田和義チャンネルでした。